からです。お疲れ様でした。
なバジルのソーセージウインナー日本でいこうか。軽くするか。よし。では今日も一番星いただきます。乾杯。うまい。よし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 。おい。結構バジルの風味味美味しいよねこれは。ビールなくなった。ウインナーも2本なくなった。ひとまずごちそうさま。どうですかこの薪ストーブも焚き火もランタンキャンドルも楽しみながらキャンプができる TPU マック最高です。水入れて、今日はキムチ鍋です。2人前。おおすごい。よいしょ。豚肉を入れていきます。たっぷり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 。よいしょ。こんなもんでいいでしょう。よし。野菜もたっぷり入れます。
蓋をして煮込みます。ちょっと弱火で。いやー、たっぷりだなこれ。ここで豆腐を投入。うわ、それではキムチ鍋に追いキムチ。いい匂い。よっしゃ。よし、できたっぽいぞ。おお、満タン。ではでは。よいしょ。おお。これ以上は下がりませんね。よっこいしょ。無理だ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 。その時はごちそうさまでした。本当は締めのうどんも用意してたんだけど、お腹いっぱいになったんで、まだ汁が残ってるんで、明日の朝でもキムチうどんで食べようかなと思います。もうお腹いっぱい。苦しい。やばいやばい。これを取っといて、よし。美味しかった。ごちそうさまでした。おはようございます。もう外で寝てるみたい。何時今だ。おお、マイナスじゃないんだ。3度。あったかい方です。今日はぐっすり寝れました。2